どうもミルキッシュです。よろしくお願いします。大崎駅はすごいということでですね、もう正直ですね、僕はもう大崎駅行くまではですね、もう大崎駅なんてもうこの場所に住んでる人や働いてる人以外一生来ることない街だろうと思ってたんですけども、ところがどっこいですよ。本当にめちゃくちゃ素晴らしいですよ。僕はデリバリー系のね、バイト、ウーバーとかね、やってたので、いろんな土地のいろんなお店、飲食店に行くんですけども、それで大崎の方で飲食店に行った時にですね、なんて素晴らしい街なんだと思いましたね。なぜかというとですね、大崎にはですね、美味しいご飯屋さんがたくさんあったり、あとショッピングモールがあったり、スーパーとかがあったり、それね、カフェとかもあってね、でちょっとおしゃれなね、綺麗なちっちゃめの公園があったりですね、そして人もそんなに多くないんですよ、まばらなんですよ。だからね、これもう普通にデートするにはもう最高の場所ですよ。まあデートに限らずね、ふらっと一人でね、お食事したりカフェしたりのんびり過ごすにはね、最高の場所なんですよ。マジでこれ穴場ですよ。もう全てが揃ってる。あんまり人がごちゃごちゃ多すぎてもうっとうしいじゃないですか。ね、程よい人なんですよ。無人すぎてもね、怖いんですけれどもね、無人すぎてもあれこれゾンビ現れたみたいな思うじゃないですか、ね、でも人もほどほどおりながらも美味しいおしゃれな店、カフェとかね、ご飯屋さんとかもあったり、ショッピングモールもあったりで、ちょっと自然みたいなって言ったら、ちょっと綺麗なね、整備されて新しい綺麗な公園とかもあるっていうね、これ大崎最高やん。これバレたらやばいでってね。だからこう、まあ、もしデートとかね、行くんなら僕、大崎行こうかなと思いますよね。こう、例えば東京ね、結構知ってるね、女性の方とかに、デート行くときに、どこ行くのみたいに言って、大崎に行きましょうとかね、大崎みたいな、大崎に行って何があるのみたいな、こいつ何やべえみたいなね、住んでんのみたいなね、この思われがちって思われるかもしれないですけど、意外に行ってこれめちゃくちゃ最高の場所ですよ。これバレたらやばい。大崎今後バレたらもう、とんでもない。人どんどん増える。うん、まあそれはそれでね、賑わっていいことなんですけどもね。大崎の隠された、実力ということでした。ただこんだけ言っといてですね、大崎か、ちょっと、どっちか自信がないです。どうもありがとうございました。